花粉って世界が生んだ悪の根源じゃない？真顔でんなこと言われても、この時期になると私たちは同族意識を持ち始めるのよ。いや、中の人花粉症じゃないからわかんない。お前は調査される。どなたから？まあ確かに、花粉症の一つだそうだなって思ってるけどさ、家族全員花粉症だし。そういえば家族で一人だけ栄養に気圧の影響も受けない。お前拾われたんじゃね？冗談でも言うな。これに関してはお前が悪い。なんでや、言うて花粉症は後々なる可能性はあるから。外でくしゃみしてしまうってのが嫌なのよ。女子の気持ち分かった気になるな。私の性別はなんだよ。マジ女子のくしゃみを可愛く見せるの嫌いなんよ。何があったんだよ。なんか普通に腹立つ。だからモテねえんだよ。いやだって、くしゃみのエネルギー知ってるか？いや、それは別に知らんが。それはだな。時速320キロで新幹線並みなんだぞ。逆に可愛くできんの怖いな。確かに。